どうも、皆さんこんにちは、渡辺です。今日はですね、さっきオープニングでもちょっと流したんですけど、このまとめた時に、ここの部分、隙間、出てくる方って結構いらっしゃるかなと思うんですけど、そんな方向けの、簡単な隠し方を今日はご紹介させていただきます。で、遅れ毛がある方は結構ここ遅れ毛下ろしちゃったらいいかなと思うんですけど、ない方も結構いらっしゃるかなと思うので、そういう方向けに、ちょっと、まあ、一つ、一工夫で変わるヘアアレンジになっておりますので、いつも気になってた方、よかったら参考にしてみてください。それでは動画をどうぞ。ベイビーヘアオイルを使います。2滴ぐらい出します。この顔周りの部分にちょっと全体的につけていきますね。で、あんまりこうベタベタにしないで、ちょっとこう潤い、まとまり感が出るぐらいにつければ OK なので、ちょっとまとまりが出るぐらいまでしっかりとつけておいてください。手でちょっと全体的に髪の毛を押さえながら、反対側の手で、人差し指と親指で、このここの顔周りの毛束を少しずつ出していきます。だいたい3ミリ束ぐらいの束ぐらいで、なるべくこう斜め下に向かってちょっと引き出していきます。ぐーっと。少しずつでいいので、で、なるべくここを覆いかぶすような感じで全体的に出していきます。で、これを真横に引き出してしまうとバランス悪くなってしまったりとか、ちょっと頭が大きく見えたりするので、斜め下に引き出すのがポイントです。で、徐々に上に向かってやっていきます。で、まあ、ここはちょっとね、隠れてきたんですけど、まあ、ここだけじゃなくて、上の部分までやってあげると、全体的にバランスよく、ほぐしてるようにも見えるかなと思うので、この、斜め下に全体的にこう引き出すように。で、3ミリ束ぐらいで全体的に出していったら、結構綺麗なバランスになるかなと思うので、ちょっとそれを意識してやるようにしてください。で、ある程度引き出して、で、前髪とかとこう調節しながら、やってあげるとかなりなんですけど、さっきよりも結構隠れてくれるかなと思います。で、まあ、だいぶ隠れたと思うんですけど、ちょっとまだここが気になるなと思ったら、ここも少しずつ引き出してあげて、で、なんか顔周りだけ引き出して、ここだけ引き出すことによってちょっとここが薄くなったりもするので、ちょっと前を引き出すんだったら、その後ろも少しだけ引き出してバランスを整えてあげる、広げてあげるような感じですよね。で、やってあげると綺麗に、まとまって見えるかなと思います。あとはこう前髪と一緒にこう合わせるような感じですね、なじませるような感じにしてあげると結構綺麗に見えるかなと思います。前から見るとこんな感じで隠れてるかなと思います。反対側も同様に、斜め下に3ミリ束ぐらいで、なるべく同じぐらいのこう引き出す量ですかね、を左右で合わせてあげるとバランスが綺麗になるかなと思うので、なるべく合わせてやるようにしてください。で、少しずつでいいので、結構ね、でもグッと出してもらってもバランスいいかなと思うんですけど、この毛束をなるべく細かくやってあげるのがポイントですね。で、斜め下に出してあげます。ある程度出したら、前髪の部分となじませて調節していきます。で、前から見た時のバランスですね。ここの隙間がしっかりと隠れてて、で、なるべく横にやっぱりちょっと広がって見えるので、ここの高さですね。最終的にこうボリュームが出てたらバランスが綺麗になるかなと思うので、シルエット的にはこうひし形ですね。上がちょっととんがってて、まあ、左右がちょっと広がってて、
収まるような感じになればバランスが綺麗になるかなと思いますので、そうなったら完成です。はい、こんな感じで仕上がりました。でポイントなんですけど、やっぱりこう斜め下に引き出してあげて、でなるべく細かい毛束で引き出してあげると結構バランスよく綺麗に見えます。で、スタイリング台とかもしっかりつけてあげると、あんまりこうバサバサにならずに結構まとまりがあるような感じで見えて一番自然になるかなと思いますので、まあ、顔周りだけじゃなくてあとは全体的にやってあげるとスタイルとしてもバッチリもなるかなと思うので、急なテレビ電話とか、まとめないとダメな時とか、バサバサに見えてるとか寝癖のまんまっていう時に結構使えるかなと思いますので、よかったら参考にしてみてください。この動画良かったら高評価ボタンと、あとチャンネル登録もよろしくお願いします。またコメントもお待ちしております。それではまた、さよなら。